天下に立つ下避、聖比べは、同様。作詞、運の厚し、作曲、中山新平。柱の傷は、一昨年の5月5日の聖比べちまき食べたベニーさんが、測ってくれた背の竹木のを比べりゃ何のことやと、羽織の、紐の竹柱にもたれやすぐ見える遠いお山も、聖比べ雲の上まで顔出して天でに背伸びしていても、雪の帽子を脱いでさえ一はやっぱり、 富士の山19、1919年、雑誌、少女号2紙が掲載され、曲としては1923年に発売された、子供たちの歌第3集が初出。2007年に、日本の歌百選に選ばれた。歌詞は、単語のセックに背丈を図ってもらった子供の視点で、書かれている。これは、運野の,の17歳年下の魔帝、春樹の視点から描いていると言われ、兄さんが運野である。 柱の傷が一昨年なのは昨年は雲野が東京におり静岡県の実家に帰ってこられず弟の背丈を測ってやることができなかったからである実家に帰れなかった理由は諸説があるやっと羽織の紐の丈は一昨年からの背丈の伸びが羽織の紐の長さと同じぐらいだとする説が有力だが背丈自体が大学生の兄の羽織の紐を結んだ高さとする遺説もある 2番の歌詞は、実家が静岡なので、富士山が登場し、弟が自分の背丈と比較しているのである。静岡市立西豊田小学校の敷地内、長野県中野市の中山新平記念館には、同作品の歌詞が混流されている。ありがとうございます。